コピー天国香港、偽ブランド商品のバッグや時計よりも今一番面白いのは香港の電脳文化だ。子供たちを魅了し、世界中に偽ソフトを送り込む、それが香港のテレビゲームカルチャーなのだ。コピー天国なのはソフトばかりではない。我々は香港の工業地区、高力工業中心にある偽ファミリーコンピューター小天才の工場を訪ねてみることにした。小天才はファミリーコンピューターの完全互換機だ。そのスタイルからして明らかにファミコンを意識しているのが一目でわかる。そして整然としたこの工場から香港だけでなく東南アジア全域にこの小天才は出荷されているのだ。小天才のような大規模のコピー会社もあれば、個人でしこしことゲームソフトに使うロムを作っている人もいる。こういった自作の改造ロムが香港では大量に出回っているようだ。これは一つのカートリッジの中にいくつものゲームソフトを入れてしまうという荒技だ。少し古くなった日本製のゲームがぎっしりと収められている。他にも弁当箱のようなパッケージのものまであって、改造ソフトも数多く流出しているようだ。さてこちらは新興工業地区の社田工業中心。ここにはゲームマスターなるものを作る会社がある。ゲームマスターとは一体何なのだろうか。社長自身の口からこのゲームマスターの解説をしていただいた。譬如話我哋喺呢個由頭熄機開始 ，OK， 好。咁譬如話我哋而家嚟玩一個遊戲，咁咧呢個遊戲機未有任何嘢之前咧，咁正常就係只一個 game cartridge 啦。咁有咗呢個 game master 之後咧，master boy 咧到時係而家呢種方式係唔需要電源嘅，所以咧佢就直接將 game master 呢個 product 插上去機度，而將遊戲帶咧就插上去 Game Master 上面。咁咧就你開機玩嘅時候咧，就同正常玩法一樣，而只不過咧 Game Master 咧會特別會留意 joystick 第一個 joystick 上面嘅select key 同埋 A B 呢三個 key。當你玩遊戲嘅時候，你玩遊戲嘅時候你可以正常入去玩，但係咧譬如話當你譬如某一笪地方，譬如而家呢度我想 save 咗，我撳咗 select key。撳咗 A key， 你見到畫面 flash 一個藍色，咁咧就已經 save 咗當時嗰個遊戲嗰個state 喺度。你當你 select B 嘅時候咧，你再翻翻去頭先save 嘅時候遊戲玩到邊，咁咧就利用譬如話我當我認為好玩嘅時候咧，我可以 save 咗佢；唔好嘅時候我恢復咗佢。このマシンはゲームのセーブやロードはもちろん、ゲームのスピードを変えることもできる。他に隠れキャラを画面上に表示させることも可能だ。これは実際にゲームマスターを使ったテストプレイ。ゲーム画面が青く光るとセーブ完了、そして赤く光るとロードの完了。キャラクターが何度死んでも瞬時にしてゲームを再開することができるというわけだ。社長はこのゲームマスターを日本にも輸出したいという。日本の貿易専門誌にもデカデカと広告を出したばかりなのだ。電脳都市香港のへそともいうべきゴールデンコンピューターセンターの最深部で、我々は異常なほどの熱気であふれる一軒の店を発見した。この店だけが黒だかりの人で埋められているのだ。はい、乜嘢？呢個安全都係我哋自己做，我哋自己生產。可唔可以俾個？啊，係你做個。是有什麼作用的呢個機器？它可以將那些低密的遊戲玩得到，低密的牌裡面國牌你玩到，如果不是你玩不到，它玩不到，因為裡面有 IC 入本帶，那你香港的人把它轉了，你就要加一個輔助叫做輔助器，即輔助佢先可以玩到自己，自己帶貴啊嘛，自己出啲帶，咁而家出點咪平咯，經濟咧，帶就300蚊一餅，就碟就10蚊到啫嘛，分住一分貨。爸爸，有乜分別啊呢個？第二咧就以後唔使再拍呢個掣啦，玩純遊戲即係冇 DOTA 嗰啲，照樣係拍個紅色掣。
加刀帶同安全座嘅咧，就照樣全部左邊直出板，淋水就話拍呢個掣啦。咁呢個掣攞嚟做乜嘢咧？我寫住嗰啲種入邊有寫慢動作嘅，就拍呢個掣慢動作。咁如果これがこの店のオリジナルマシン、新規安全座。これをセットすることによって、ゲームドクターなどで使用する海賊コピーディスクとオリジナルディスクがボタン一つで手軽にセレクトできるのだ。呢個紅色啦，就係嗰啲有啲遊戲，擠咗落去之後吸咗之後玩嗰啲多卡碟，就冇多卡嘅可以玩多卡。哦，如果嗰個紅色 on 係咪有 on off 㗎？有 on off。如果 on 就會點咧？安咗之後咧，就放普通一個安台左右。如果開咗佢之後咧，就可以玩得多下嘅。咁簡單。呢個咧就係 slow motion 咧，就先係自動慢動作，一層層等落。冇咧就冇咗個掣啦。我香港啊，單個有啲咁。一個幾錢？啱啲嘅話，俾你一。我170蚊。即刻有得抽到咩 ？OK 喎。好平，日本都去啊！我想去日本。呢個叫咩？就聽到呢個。你係你做嘅嗬？係，係你。幾時做嘅？應該係而家應該第三代啦。以前應該做一代、二代，而家第三代最後一次改。即係第三次改款。第一次係幾時？第一次大概係三個月前。喂，如果係若果啊，去日本賣，咁你諗住賣幾錢？我哋俾個批發價，你都有賺啦。咁大約幾錢到？嚇！咁啊，嗰日本如果依家係200蚊港幣咗啦。你有冇問過邊度邊間公司啊？咁先知。暫時我哋喺香港買嘅。これが自作のマシンを積み上げたところ、まるで合体ロボットのようだ。香港のコピーシステムには、ドクターシステムとマジックカードと呼ばれる2つの方式がある。いわばビデオの VHS とベータのようなものだ。そしてここで作られたこのマシンはその2つの方式に相互互換を持たせるものなのだ。ここがゴールデンコンピューターセンターの中で一番人気のある店だという。オリジナルのハードに他では見ることのできない珍しいソフト。そんな中で特に目を引いたのが、日本では発売が中止になったいわくつきのセガ版テトリスだ。日本でも大人気のゲームだが、任天堂がセガ版の発売を直前にしてテレビゲームでの版権を独占してしまったためにお蔵入りになったソフトだ。我々の必要なまでの取材の結果、香港中に出回っている業務用の改造ディスクドライブの全てがこの店で作られたものだと分かった。その改造コピーマシンのモニターに映し出されたメニュー画面、このようにいとも簡単にコピーできてしまう。さて、これから海賊業務用ディスクドライブの改造を実際にやってもらうことにしよう。ノンストップでお見せするので、改造のプロフェッショナルぶりをとくとご覧あれ。まずは新品のオリジナルディスクドライブのパッケージを開けるところから改造作業の始まり始まり。最初はビニール袋から出したディスクドライブをひっくり返して机の上に置く。そしてとりあえずディスクシステムの裏側にある全てのネジを抜いてカバーをすっぽりと外してしまう。まずここまでは準備体操という感じ。さらに改造ツールの三種の神器の一つであるドライバーを駆使して、余計な仕切りを取り除き、ディスクの入り口にあたるドライブ部分を取り出してしまう。これでウォーミングアップは完了。これからが本番だ。その取り出したドライブ部分をさらに分解して、しっかりと固定されているディスクシステムの心臓部のロムを外す。この辺りの手さばきはさすがに改造のプロフェッショナルの仕事だ。自作マシンを次々に作り出すだけのことはある。そしてロムが入っていた部分に今度は自作のラムを取り付けるのだが、ここまで来るとハンドやピンセットなどの7つ道具が途端に威力を発揮する。ネジを締める手つきも鮮やかに、流れるような作業は進む。細かい配線などに注意して、要所要所でのチェックも忘れてはいけない。
そしてラムをしっかりと固定させれば、これで読み込み専門のロムが読み書きのできるラムに変わったのだ。そしてこの基板を入れ替えたドライブ部分をあくまでも的確かつ慎重に元の位置に組み込んでやる。さらに今度はもう一方の任天堂オリジナルの基板に手をつける。早速ガリガリっとカッターでいらない部分をカット。まさにこれはコンピューターを熟知した職人だからこそできる荒技だ。あとはハンダを使って焼き込んだり配線部分をショートカットしたり、どうやらこれで改造作業は佳境を迎えたようだ。この改造ディスクドライブを使えばどんなゲームでも思いのままにコピーできる。これは立体版テトリスのウェルトリス。日本でもアメリカでもまだ発売されていない海賊版。名作ゲームバブルボブルのキャラクターを任天堂の人気キャラクターのマリオに変えてしまった改造ソフト。キャラクターが変わると不思議なもので古いソフトも新鮮な感じがする。そしてこれもバブルボブルの改造ソフト。こちらは忍者バージョンだ。しかし1枚につき200円くらいでこんな改造ゲームで遊べるのだから、もしかすると香港の子供たちは幸せなのかもしれない。これは一風変わった改造版テトリス。回転させながらブロック自体の形を変形できてしまうというスーパー改造ゲームだ。こうなると違うゲームと言ってもいいのかもしれない。さあそろそろ改造の方は最終段階に入ったようだ。ディスクのイジェクト部分の微調整もさすがに改造のプロという感じ。こればかりは綿密に何度も何度も繰り返してのチェックが行われる。そしてお次はカバーをかぶせる前にこの改造ディスクドライブ専用のシステムディスクを使って最終チェック。それからさらにオリジナルのディスクも使ってみてもう一度チェックに念を入れる。どうやら無事に作動しているようだ。しかしこのチェック用に使われているゲームソフトがインベーダーというのも泣かせる話だ。有冇喺度？有冇放喺度咧？你想買呢、這個，可以賣咗一個俾你啊！呢、這個又500蚊。これが改造ディスクドライブのシステム画面。左の上からコピーと読み込み、コピーだけ、読み込みだけというメニューが現れ、希望のものを選択する。
このシステムディスクのプログラムもこの店で作られたものだ。はい。可以再吸埋喺裏邊呢邊，可以得嘅，即係兩面都係。我將反正再吸咗落呢邊，好啊，兩面你就係要洗咗面樣。你頭先嗰度咧，嗰度有啲係好似擺電芯嘅嘢落去嘅。係可以擺電芯。改咗佢，咁啊整好曬啦，你翻下可以照做。你話唔可以呢個嘢，唔可以呢個嘢。要。如果你買我哋成套翻咧，實得。これが完成したコピーディスクシステム一式。このシステムを使えば、どんなゲームでも簡単にコピーできてしまう。我々はついに目的の改造ディスクドライブを手に入れた。これはまさに羊の皮をかぶった狼だ。そしてゴールデンコンピューターセンターで我々が見たものは、香港のテレビゲームの裏事情だけではない。それはコンピューターを一つのカルチャーにまで昇華させたしたたかな華僑パワーの存在だ。